皆さんこんにちは、ゴーです。今回はハムスターが落ち着けるケージの作り方を紹介します。飼育されているほとんどのハムスターは安心できる巣穴を自分で作りたいのに、そのための環境が与えられていません。野生ではハムスターは深い巣穴に住んでいて、そこで眠って食べ物を保管してトイレをして、そこで子供も育てるんです。それにもかかわらず、インターネットや飼育本などで飼育方法を調べると、寝床として使う床材を入れる量はケージの 2,3 センチくらいの高さで十分と言われています。これっておかしくないですか？地中で暮らす生き物なのに飼育下では潜れなくて本当にいいんですか？これって日光が必要な植物を飼育するときに暗い部屋で育ててるのと同じレベルで不適切な飼育方法だと思います。ハムスターが実際にケージ内で穴を掘る機会を与えるには、まず床材をハムスターの背丈の2倍以上は盛る、そして大きなケージを用意することが必要です。一般のペットショップで売っているハムスター用のケージでは本当に不十分なんです。かなり大きいケージと言われているルーミー60でさえも、このパッケージに載っているレイアウトのイメージを見るとこんな風になっていて、床材が浅すぎることがわかります。これだと巣穴を掘る余地が全くないです。車輪や水差しの位置もとっても低いので、床材をハムスターの背丈以上にすることはできません。 YouTube でもルーミー60と検索してこれを使っている人の動画を見てみたのですが、床材をハムスターの背丈以上に持っている動画はほぼ0件でした。本当にこれでいいと思いますか？床材が潜れないほど少ない人は胸に手を当てて考えてほしいです。小さな木の小屋に入るだけとか、布団のように寝具で体を覆うだけとか、それではハムスターは安心して過ごすことはできません。大きなストレスを日々受けているんです。これのエビデンスを示すために、ハムスターの穴掘りと安心感に関する珍しい研究を皆さんに紹介します。この研究はシリアンハムスター、つまりゴールデンキンクマハムスターに対して行われましたが、他の種類のハムスター、つまりジャンガリアンやロボロフにも共通するだろうと考察で述べられています。まず45匹のオスのシリアンハムスターを80センチの木くずが入ったケージ、40センチの木くずが入ったケージ、10センチの木くずが入ったケージの3グループに分けました。そして回し車の走り具合をビデオ録画して、その行動を評価しました。他にもハムスターの体格の違いやハムスターから出るストレスホルモンの量なども比較しました。かなりしっかりした研究ですよね。そしてこの実験の結果ですが、10センチの床材で飼育されていたハムスターは80センチの床材で飼育されていたハムスターよりも優位にたくさんの柵を噛む行為と車輪で走り回る活動を示しました。柵を噛む行為と車輪で走り回る行為はストレスによって起きやすい行動だというのは前回の動画でも紹介しています。車輪でたくさん走ることがハムスターにとって良くないかもしれないという話は、実は日本の飼い主のほとんどが知らない話ですよね。今の飼育環境が安心安全だと思っていて、十分な餌があれば無理して外に出て走り回る必要は本来はないからです。毎晩ハムスターが車輪で走り回ってるとしたら、その飼育環境からとっても逃げたいと思う意思があるからかもしれません。話を戻すと、柵を噛まなかったグループは40センチの床材と80センチの床材を持ったグループです。車輪で走る量もこのグループは少なかったそうです。そして穴を掘って過ごすことをしたハムスターも40センチと80センチのグループだけです。つまり10センチの床材だとシリアンハムスターには穴を掘るには不十分なんですよね。つまりこの研究ではシリアンハムスターなら少なくとも40センチの床材があるケージがハムスターにいらないストレスを与えずに済むし、ハムスターは幸せになりやすいということが示されました。私のハムスターは穴を掘らないという意見を YouTube のコメント欄でもよく聞きますが、その理由はこの論文で紹介した通り、想像以上の床材が本来は必要だからです。厳密に必要な床材の高さは決まっていませんが、シリアンハムスターには20センチの高さが最低必要だと言われています。ちなみに私はジャンガリアンを飼育していて、15センチぐらいの床材を普段は入れています。確かにこの実験結果の通りで、私の飼っているマロちゃんは車輪で走る姿が昔飼っていた他のハムスターよりも断然少なくなっています。これは住み心地が良いと感じてくれているのかなというふうに、そんなサインだと思っています。さて次に問題になるのが、特大ケージを用意するとお金がかかるし掃除も大変になるだろうという点です。私の過去の動画では衣装ケースを使って特大ケージを600円で作る方法を紹介しています。これなら安いし、実は掃除もかなり簡単なんです。おかげさまでこの動画を見てくださった数えきれないほどたくさんの人が特大ケージでハムスターを飼育するようになってくれています。深く穴を掘って安心して過ごすハムスターがどんどん増えているということです。まだ特大ケージを作っていない人はぜひハムスターのためにも作ってほしいです。これ私には何のメリットもありません。あなたのハムスターを幸せにするためにお願いしたいんです。さてこの動画の本題は実はここからです。そんな特大ケージを使っても穴を掘らないというコメントがちらほらいただくことがあります。
そんな皆さんのお役に立てるように穴を掘りやすくするコツをこれからあげます。まずコツ一つ目、ズバリ穴が掘りやすい床材を選んで使いましょう。私が個人的に発見したのは、紙ベースで作られている床材を使うとトンネルが崩れやすいので掘った穴が保持されやすいです。次にチモシギやカジリキなどの柔らかい干し草や小枝を床材に混ぜてあげるのもかなりおすすめです。これはロックボルトのようにトンネルの形状を維持しやすくなります。そしてハムスターはとても賢くて、ちゃんと自分で小枝やチモシーを選んでロックボルトのように活用するというのが、私の過去の動画でも紹介した通りです。多分これって本能に刻まれたハムスターの能力なんです。この能力があることからも分かる通り、穴掘りという行為はハムスターには必要不可欠な行動だと思います。単一の床材だけを入れてた人はチモシーなどを混ぜてみるとか、紙製の床材に切り替えてみるとか、いろいろと試してみてはいかがでしょう。混ぜ方のおすすめは、料理のラザニアを作るようなイメージです。通常の床材をまず置いて、その上に干し草の層を作って、さらに通常の床材をその上に重ねてという風にラザニア状に。これはトンネルの形状を維持しやすくなるので穴掘り行動に役に立ちます。コツ2つ目は、床材を圧縮して敷いてあげましょう。ふわふわしたままだとトンネルは崩れやすいですし、そもそもふわふわ状態で床材を20センチ敷いたと言っても実際には20センチに満たないはずです。ハムスターが床材の上を行き来している間に床材がゆっくりと圧縮されて、結果的には傘が10センチぐらいに相当減ってると思います。この時は床材は蹴散らずにぎっしりと敷き詰めてあげましょう。ハムスターはそっちの方が快適に穴掘りができます。コツ3つ目は、ケージ全体で穴掘りをできるようにしましょう。床材を蹴散ってケージの一部のエリアだけでしか穴掘りができないようにするみたいなことは NG です。せっかく特大ケージを用意してくださったのに、床材が高く盛られる箇所がほんの一部のエリアしかないと、ハムスターは穴掘りしなくなることがあります。おそらく野生では岩に遮られるとかがない限り、地面の深さは変化しないので穴を掘る場所も制限されません。なので広い範囲で穴掘りできることが条件なのだと思います。そっちの方が快適に穴掘りしやすいのでしょう。シャリには水差しをケージの底に設置したいから、その部分は床材を減らすみたいなことを過去に私もしましたが、これで穴掘りがしなくなったケースがあるんです。こうなった場合は台を購入するなどして、その台の上に車輪や水差しを置いてケージ全体で穴掘りしやすくすると良いでしょう。コツ4つ目は、既存のトンネルや巣箱などを床材の中に埋めておく方法です。これは私も必ずやっています。お菓子の箱を残しておいて、箱に穴を開けてハムスターがそこに貯蔵庫や寝床として使えるようにしています。これは使ってくれる箱もあれば使ってくれない箱もありますが、まあ、かなり役に立つことが分かっているので床材の節約にもなりますし、ぜひ真似してほしいです。コツに関しては以上です。最後に床材の消費量について話をします。私は3週間に1度ほどケージの掃除をしますが、床材を全て取り替えるなんてことはしていません。なので消費する床材の量は月に 2,3 本新しい白樺マットを買うぐらいです。あまりコストはかからないことがわかります。全ての床材を交換するとなると、白樺マット6本分ぐらいは消費することになりますし、ハムスターにとってそれはストレスになります。まあ、そもそも汚れてない床材の方が圧倒的に多いんですよね。なので明らかにハムスターのうんちやおしっこの匂いがする固まっている部分と、その周辺だけ交換するようにしています。最後にまとめです。今の社会で当然のように広まっている狭くて穴が掘れないケージでハムスターを飼育するという常識、これによって得をするのはペットビジネスをしているペット業界やその会社と、手軽にペットを飼いたいと思っている消費者です。でもそれによって不幸になっているのが、満足できない環境で飼育されてしまうペットであるハムスターですよね。私がおすすめする飼い方は、確かに今までの飼い方と比べるとお世話そのものの手間が増えますが、そもそもペットを飼うのに手軽さを求めることをやめるべきだと思います。それが無理な人はペット以外の手段で癒しとか満足とかを得るのはいかがでしょうか。なぜならペットには命があるからです。繰り返しですが、私の動画で特大ケージを使ってくださる方がかなり増えてきています。ぜひこの動画を見ている皆さんも特大ケージで飼育してくださることを切に願っています。それでは次の動画でお会いしましょう。